はい、皆さんこんにちは。バレエコードはない方が良い、初心者のためのギター教室。音楽を奏でる楽しさを一人でも多くの方に知っていただきたい、秋田です。イエーイ。今日はですね、シモン雅人さんが歌っていた泳げたいやきくん、レッスンしてみたいと思います。この動画最後まで見ると泳げたいやきくんバッチリ弾けるようになっちゃいますのでね、ぜひぜひバッチリ見てバッチリ練習していただけたらと思います。このチャンネルではですね、 F とか B マイナーとかね、こういうバレエコードをね、簡単なコードに変換したりとか、そもそも簡単なコードしか使ってない楽曲をチョイスしてレッスン動画として上げています。ぜひぜひチャンネル登録していただけたらと思います。はい、それではですね、泳げたいやきくん、簡単なストロークのデモ演奏を見ていただきたいと思います。それではどうぞ。毎日毎日僕らは鉄板の上で焼かれて嫌になっちゃうよ。ある朝僕は店のおじさんと喧嘩して海に逃げ込んだのさ。初めて泳いだ海の底、とっても気持ちがいい。簡単なストロークのデモ演奏を見ていただきました。このね、デモ演奏を早くしたり遅くしたり YouTube の機能を使ってすることができます。ここにリンク貼っておきますので確認してみてください。はい、それではね、泳げたいやきくん出てくるコードを確認したいと思います。出てくるコードはまずは G、 A マイナー、 C。はい、ここまではアコギ弾き語り基本コード5のうちの3つになります。ここにリンク貼っておきますので、リンクをたどって押さえ方は確認してください。次にですね、 B7、 E7、 D マイナー、 A7。 はい、それぞれ押さえ方を確認していきます。B7 はですね、5弦の2フレットに中指、4弦の1フレットに人差し指、3弦の2フレットに薬指、1弦の2フレットに小指、5弦から弾きます。はい、E7 はですね、5弦の2フレットに中指、3弦の1フレットに人差し指、6弦から弾きます。D マイナーは3弦の2フレットに中指、2弦の3フレットに薬指、1弦の1フレットに人差し指、4弦から弾きます。次は A7 ですね。 A7 は4弦の2フレットに中指、2弦の2フレットに薬指、5弦から弾きます。それではですね、じゃあいい感じのストロークにしたバージョンのデモ演奏を見ていただきたいと思います。どうぞ。毎日毎日僕らは鉄板の上で焼かれて嫌になっちゃうよ。ある朝僕は店のおじさんと「して海に逃げ込んだのさ」「初めて泳いだ海の底」「とって
いい感じのストロークの出前を見ていただきました。この曲ね、シャッフルなので、ジャンジャッカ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 ね、ジャンカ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 みたいな感じで跳ねますので、そういうストロークになってます。で、大きく分けて2つのストロークがあって、ジャンジャッカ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 、あとはジャンジャッカジャンカジャンジャッカジャンカ、この2つですね。まずですね、平歌っていうところかな。毎日毎日僕らは鉄板の、こうやんジャンカジャンジャッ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 カね、ジャンジャッカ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 ですね。1の後ろと3の後ろの運を引きません。ジャンジャッカジャンジャッカですね。で、その次のところですね、もう一つのところは、初めて泳いだ海の底、これね、ジャンジャッカンカジャッカジャンジャッカンカジャッカ、これ8ビートの基本パターンで跳ねる感じですね。ジャンジャッカンカジャッカをジャンジャッカンカジャッカってやってますね。1の裏と3の頭を引かない、ジャンジャッカンカジャッカジャンジャッカン、こんな感じでジャンジャッカジャンジャッカっていうパターンと、ジャンジャッカンカジャッカの2つのパターンでね、構成してみました。まあ、オープンマイク行ったりとかね、人前で弾いたりとかした時に、あ、なんか弾けるのねっていう感じになりますので、きっと、はい、という感じでね、今日はですね、シモン雅人さん、泳げ体育君やってみましたね。皆さんもバッチリ弾けるようになっていただけるとすごく嬉しいので、ぜひぜひ練習してみてください。はい、初心者のためのギター教室、入校はチャンネル登録からなりますのでね、ぜひチャンネル登録をしていただけると非常に嬉しいです。はい、皆さんがより楽しくギターライフをエンジョイできますように、今日はどうもありがとうございました。それではまた皆さん、バイバイ。